可愛い。かわいいね。うん。お待たせしまして、ごめんなさいね。うん。あ、一回一回一回。食べようか。ね、食べようね。今日のおやつは、レタスと、トウモロコシのヒゲと皮を用意しました。乗り切らないね。この時期はトウモロコシが、たくさん野菜コーナーに売っているので思わず手に取ってしまいますね。子供も食べるし、モルちゃんも食べるし、大人も食べるし、一石三鳥。やっぱこうやって季節の野菜を食べさせたいですね。美味しいね。美味しい美味しいだ。そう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 、たくさん食べて。大きなお尻になっていくね、どんどんね。お尻大きいね。最近ここのね、お部屋に、隣にね、もともと子供が使ってたおもちゃ箱をこっちにね、もう古くなったやつを置いて休憩スペースにしようと思ったんだけど、この中にね、ペットシーツと冷感マット敷いたら、ここが専用のおトイレになりました。こんな感じでここをね、トイレに使うようになりました。ごめんね、チッチしてるね。そう、ここでくつろぐようになってくれてよかったです。でね、ここがね、ちょっとタオルを敷いて、モルちゃんどうしてもフローリングが苦手なんで、この辺タオルを敷いたんですけど、ちょっとお掃除大変になっちゃったかもしれないんですけど、まあでもね、こうやってパッパッと下に払って、でほうきで払っちゃえば問題ないです。で、100均で買ったほうきとちりとりなんだけど、これめちゃくちゃ良かった。モルちゃんの毛とかさ、こういうチモシーとかってコロコロとかだと取りづらいし、掃除機だとそこの入り口のところに挟まっちゃうんで、こうやってね、先にほうきとちりとりで入っておくとすごくいいですね。早くこうやってお掃除すればよかったと思ってます。最近買ったこのゴム手袋なんですけど、前もゴム手袋を使ってチモシーとかこう補充したりとかしてたんですけど、そのゴム手袋でさえも貫通するぐらいチモシーの力が強くて鋭くて、でいつも痛いって言いながらね、チモシーを補充してたので、ダイソーの商品なんですけど、手袋に変えたら全然貫通しなくなりました。めちゃくちゃいいですね。ちょっと大きかったんですけど、S サイズでよかった。これ M なんだけど。と、痛い思いしてる方は、ぜひ、この、こういう厚手の手袋おすすめなんで、買ってみてください。ちょっと待ってて、まだ終わってないのよ、掃除が。モリプ。はい、というわけで今回のモルブもいかがでしたでしょうか。よければね、グッドボタンとチャンネル登録お願いします。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。バイバーイ。